悲しすぎる生き物ハイエナの生態。実はハイエナのメスにはペニスがある。ハイエナはアフリカで最も成功している捕食者で、霊長類に匹敵する知能を持つと言われている。また骨を砕くほどの顎の強さを持ち、餌は残さず食べるためうんちが白いこともある。ハイエナの社会ではほぼ全ての面においてメスが仕切り、狩りや群れの戦いなども全てメスが行うため、攻撃性を誘発する男性ホルモンが多く出て、メスの生殖器も薄化し、偽物の陰茎と睾丸を持つようになったという。この義陰茎は3頭も兼ねており、そこから子供が生まれる。ハイエナの出産は非常に過酷で、子供は 60% が死産になり、母親も5頭に1頭が死に至る。一方でオスは、メスが買ってきたご飯を食べ、メスに誘われた時に交尾をする。しかし階層の低いオスのところまで獲物の美味しい部位は残ることはなく、残った骨を細々と食べるだけの日々。そのため歯はボロボロになり、メスの平均寿命の半分しか生きることができないそうだ。ちなみに、丸山動物園で交尾をしていた2匹のハイエナは、どちらもオスだったそうだ。